まさか俺たちの出番の前にトラブル発生とはね。どんな状況でも楽しまないとな。すげえいいこと言ってるけど、ネクタイ曲がってる。マジ？ほら虹郎、直してあげるから。いつか絶対てっぺん取って、俺は俺のロックをバカにした奴らを見返してやる。別に音出なくても虹郎の声量なら後ろまで届くだろ。食べ過ぎると集中力落ちるから腹八分目にしなよ。本当は焼きそばも食べたかったんだけど、すごい行列でさ。今日のライブが成功したら特別に出店メニューも追加しちゃおうかな。よし、お前らさっさと食え。行動戻って声出しするからな。うっ、それじゃあ気合い入れますか。行くぞ。あっ、